それでは次回2月8日水曜日から放送予定の番組内容をお伝えします。街の出来事では市内で行われたイベントの模様をお伝えします。健康情報などをシリーズでお伝えするコーナー、健康づくりタイム。次回は自殺を防ぐために私たちができること、つながって支え合おうをお送りします。また1月に放送しました街の出来事からいくつかピックアップし再放送します。続いてミニ情報のコーナーです。今回は収税課からのお知らせです。今月は固定資産税、都市計画税第4期の納期月です。納期限は2月28日火曜日までとなっています。お忘れなくお納めください。市内の子どもたちがユニバーサルデザインについて学び感じたことなどを発表します。2月12日日曜日午後1時30分から三郷社会福祉センターでユニバーサルデザイン発表会を開催します。今回は立誠小学校、三郷ヶ丘小学校、市西小学校の児童によるユニバーサルデザイン学習の発表や聴導犬の実演を交えた講演が行われます。また会場にはユニバーサルデザイングッズの展示体験コーナーもあります。ぜひご来場ください。このあと45分まで市役所からのお知らせをお伝えし、45分からは私の未来カタログをお送りします。今回は地球生物学者をお送りします。次回も津市行政情報番組まるっとつガイドをぜひご覧ください。